うわ、第一部説明させてもらいますね。これがね、ローベンスと言いまして、この寺を作ったローベンさんがお出迷したという、そういう伝説なんですけどね、先ほど言いましたけど、この樹齢は大体800年なんです。でローベンさんというのは先ほど言いましたように、1200何年前の方でね、うん、まあ、電卓で計算せんでも、400年が500年、3割ですね。ですから、まあ、ローベンスという名前のが、まあ、ロマンがあってね、そういう、名前でございますけど、これは樹齢は800年なんです。なんで800年分かったら言うとね、これはまた戦前にね、昭和9年に大きな台風があったんですって。で皆さんご存知か知りませんけど、室戸台風か、第一室戸台風という大きな台風がございましてね、この木の横にもう一本同じ寸法の杉の木があったんですって。その台風のせいで枯れましたんでね、昭和26年にその枯れた木を切ったそうです。その木の年輪を感じすると、今から言うとこの樹齢は800年やということで、まあ、ほぼ間違いないそうです。で切った木をね、こんにの方に聞くと、この今来た道は当時がね、まだ狭い道だったそうですのでね、桐生で大津の方まで運んだという、道を直しながらこの大きな杉の木を運んだという、そういう話が残っているそうでございますのでね、結構大きな杉だったんですね。で高さは39.5メートルで、胸の高さの周りが5メートルだそうです。まあまあ見た感じね、葬儀は5メートルかなと思って、今どなたか5メートルくらいか言われたんですけど、その時5メートルだそうです。そんなことで、これ名前はローベンさんが植えたという伝説のローベン杉、樹齢は800年ということで、まあローベン栽培しまして樹齢はほぼ間違いないようでございます。普通ここに来ます。一番にこれをね、購入するんです。